は11時16分に間もなくなります。東京有楽町日本放送の制作で福井放送、ラジオ大阪、高知放送、大分放送でお聞きの皆さんにもお送りしていますアッコのいい加減2000回、お待たせいたしました。スタジオにはこの方、ひろみさんです。はい、よろしくお願いします。ひろみです。今流れております松本ひろさんのセンチメンタルジャーニーですが、はい、これが流れている理由はもちろん奥様でいらっしゃるということもあるんですけれど、理想の有名人夫婦ランキングでひろみさんと伊代さんが初の1位に輝かれたということで。初なの？はい。本当ですか？何言ってんねんな。いやいや、1位って言ってもこれは本当にもういつももうね、友果さんと桃江さんが1位なんですよ。そうそうそう。もうなんだけど、なんか伝統の色にしちゃったんだ。そうなんです。そうですね。うん。そういう。去年はもう2位だったんですけど、まあ、うん、三浦友果さんと山口桃江さんが伝統に入ったので。1位、もう本当はね、こんな僕らみたいなね、こんなバラエティー班じゃなくてね、もう。いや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 、でもずっと桃江さんと友和くんの1位の時は2位だったの。2位とかまさにのか、まあなんか上がってきて、そんなそこです。あ、なんかね、もうでも結婚して29年目。29年目、長いね。長いですよ。結婚生活って分かんないね。うちも40年なの。40年。なんでそれよく持ったみたいな。いや、よく持ってんな。旦那のね、我慢のおかげでそれに尽きるな。なんで否定せえ、否定。ひろみさんのところは秘訣は何ですか？いや、秘訣ってね、まあよく言ってるんですけど、僕離婚っていうのが、うん、ないんですよ、僕の中では。うん、その考え方として、はいはい、なので我慢するとかね、直すとか合わせるとかっていう選択になってくるじゃないですか。はいはい、もう離婚はないなって最初にそんなことを思ったので、だからそうやってこう合わせていくわけっていうね。最初に離婚はないと決めちゃえば、例えば仮に嫌なところがあったとしても、うん、直すしかないでしょ。直すかも合わせるか、なんかこっちに修正するしかないから、うん、もし離婚がもしあったとしたら、うん、もうこいつ本当片付けしねえなっつったら、はい離婚みたいになっちゃうじゃない。あ、なるほど、ね、些細なことから始まる場合もね。そう、毎日ね、離婚する原因ってあるんですよ。あ、いや、それはあるでしょ、そりゃ。私でもヒロミとこ聞いてて、私は両方知ってるからさ、本当に何、台所でね、なんかすんのに戸棚ね、頭の上に戸棚のお皿とか入れ、食器入れ、そこを閉めてから次行きゃいいのに、いちいちかがんでいくってアホちゃうかい。これがね、不思議なんだけど、うん、彼女曰く、うん、私は避けられるっていうのね。よくわかんないんだけど、避けられるとかそういうことじゃないよ。閉めればいいだけの話なんだけど。私もそう思う。前向きですね。閉めないんじゃなくて、私避けられるんだよ。避けられる技術があるというね。心配してくれてありがとうみたいな。そう、大丈夫だよ、私避けられるから。でもそんな伊代さんの言い分ですけれども、うん、ひろみさんが本当に偉いだけでね、私たちは持ってますと。ただテレビでひろみさんが私のことを天然だとネタにするのは、うん、嬉しいんだけど、随分持ってるんですよと。例えば、うん、子供たちが壁に落書きした時に、うん、私が壁にここに書いちゃダメと書いたとか、うん、本当は張り紙しただけなんですよっていう風にちゃんと。あ、それはどうなの？いや、書いてたと思いますよ。多分どんどん記憶が違ってきてんじゃないですか、あの人。忘れてんの？もう忘れてんだと思うんだよね、自分のやったこと。よく、まあ持ってるってよく言われますけど、もうこれもよく言ってるんですけど、本当僕は2割減で話してますからね。そうなの？実際の話すとやっぱみんな引くと思うので、あまりにもひどい時があるから。2割減。減で話してますよ、もうね。でも、なんか聞いてね、例えば2割減にしろ、まあ、いろいろあるからさ、はい、聞いてて、嫌だなっていうの一つもないもんね。そうなんですよね。笑っちゃうのよ、一つ一つ。そう、なんかね、あの人、例えばゴミ箱があったとするでしょ。うん、で、ゴミ箱にこう入れてれば、ゴミを出す係は僕なのね。うん、そのまとめて出すのは。はいはいはい。で、ゴミ箱にとにかく入れておけば、うん、誰かが何かしてくれるという、うんうん、なんか彼女の中にあるみたいで、うん、とにかくそのゴミ箱にちょっとでも乗っかってたら入れたという気になってるっていうところがあって、こう、なんつうの、こう箱があったとしたら、この箱の中に物を収めるっていう能力がないんですよ。飛び出てたり、うん、そこにしまえるものの量を、うん、じゃあママ片付けられないから、この箱に、うん、物を入れなさいと、はい、そしたらこれをここに置いとけば、うん、これがそのね、自分の何かだったら、うん、薬箱だったら薬って、うん、その薬箱を用意
にしても薬箱から溢れるぐらい入れちゃうのね。だから蓋も閉まんないの。だからそういうなんつうの空間能力というか、なんかそれがないんだよね。あのちょっと言うていい？うん、アホちゃう。そうなの。だけどそれをこうなやっぱりこう僕はこうやって話すのは、うん、こうやって話して笑いの一つでも取ったら、まあそのことは成仏させて、うん、あの別にそんなにイラつかないんですよ。あ、なるほど。変な、ね、本当にさ、本当にさ困ったり、本当にこいつバカだなっていうのは人に言えないよ。そう、俺がね、ママのことを言わなくなったら危ないかもしれない、ね。もう今円満な証拠ですね。本当そう、私そう思うの。本当に夫婦間でも友達でも嫌なことって言えない。で、アッコさんもこの番組でよくね、うん、まあ、ご主人と今冷戦状態なんだとかね、ジャイアンツの試合で野球のね、そうそう、中継始まっちゃうと一回見たのにさ、うん、また見たがるとかね、うん、そういうのとかもうちょっとしたこと片付けない、ここにあったものとかね、うん、でもそんな言うてももうしゃあないもんね。ここで話してるとやっぱり円満なんですよ、ね。そう、まあ話せるだけ、うん、まあ話してる段階までいいんですよ、うん、これ話さなくなったら ね、 そうだね、ちょっとあれ、うん、って言うね。そうだね、それはあるかもわかんない、いやでも仲いいですよこの本当 に、 本当に。その、まあ、あの伊予さんとの関係のついての質問もいっぱい来てるんですけど、ね、この後もまだまだもうひろみさん生でいらっしゃってるんで、はい、質問受付中ですから、はい、送ってください。受付メールアドレスは小文字で AKKO アッコアットマーク 1242.com です。アッコアットマーク 1242.com、 ファックスは 0570-021242 までどうぞ。